のある場所、ライフポイントを見つけて、その人々を助け出さなければならない。この任務の重要さは分かるわね。そして二つ目の重要任務、この惑星ミラの調査よ。私たちはまだこの星のことを十分に理解できているとは言えない。ライフポイントを探し出すためにも、この星を私たちの安住の地とするためにも、調査は欠かせないわ。そこで私たちはフロンティアネットを構築して情報を集めているの。フロンティアネットについては彼女に説明してもらうわ。私の名前はリン。メカと料理には自信があります。こう見えても彼女は選ばれたスタッフよ。腕は保証するわ。じゃあ早速説明しますね。まずはデバイスを見てください。おっと、あなたはゲームパッドって呼んでるんでしたっけ。自分たちのいる場所が分かりますよね。このマップ上の六角形の一つ一つを私たちはセグメントと呼んでいます。エルマさんから聞いたと思いますけど、私たちはフロンティアネットというシステムを使ってこの惑星ミラの情報を集めているんです。あの光のオブジェクトが見えますか。これはシステムがあらかじめ割り出した最も効率よく情報収集ができる位置、フロンティアネットスポットです。この位置で実際に情報を収集するのがデータプローブという装置です。データプローブ設置しますね。データプローブ周辺の表示が変わりました。つまりデータプローブを設置した周辺の情報が手に入ったということです。セグメントマップの中にマークがあるのがわかるかしら。これはこの地域で行う任務が簡易的に表されているのよ。例えばこのマークはそのセグメント内に生息する原生生物の討伐、このマークはトレジャー、宝探しという具合ね。つまり各地にあるフロンティアネットスポットにデータプローブを設置すればするほど、その周辺の情報が増え、探索先の目的が明らかになっていくというわけです。データプローブの設置、私たちがこの星で生き抜くためには重要な任務の一つよ。調査率 100% 目指して頑張りましょう。データプローブの情報はフロンティアネットを使って NLA で共有されているから、設置するたびに NLA 内の人々の会話にも変化が起きていくわ。見逃さないで。あとデータプローブは周辺の情報を収集してくれるだけでなく、さまざまな機能に変更することも可能よ。例えば採掘プローブに変更すれば資源の採掘量が増えたり、他にも戦闘の時にステータスを強化してくれるものなど、さまざまなものがあるわ。設置する場所によって